見た目は無垢な子供だが、彼女は捕食者の知性と狡猾さを持っている。ガブリエルの命を奪うことさえためらいはしないだろう。麗しのローラよ、お前は追放されてから数世紀、孤独で無残な日々を送ってきたようだ。そしてガブリエル、用心しろ。我らの物語の中で彼女の役割は決して小さくないようだ。この城の主、ローラの母は君の到来をすでに知っている。